しくお願いします。こんにちは、ロックさん、また始めます。ババユキ。ロックス。
We'll be right back.
ちは、ケオニブです。よろしくお願いします。ちょっと忘れ物したので、取って帰りますね。僕ですか。いやーね、ロコさん2年ぶりということで、もう何年待ったか、2年僕待ちました。本当にありがとうございます。あの実行委員の皆さんに拍手。カポですね、カポを忘れた。5年間神戸大学に居座り続けて、まだ六甲祭が3回目という、なんででしょうね、不思議ですね。本当に2年間どこ行ったんでしょうねって感じですけど、そのね、遡るに2020年春ですよね。新刊がなくなり、なんだかんだ言うてね、ここまでやってきましたけど、もうね、僕その時、あのね、2020年の時僕部長をやってたんですけど、正直もう慶応2部なくなるなと思ってたんですよ。なんか部員ももともと少ないし、人もなんかめっちゃ新刊して言えるって感じじゃないし、で六甲祭のステージ演奏することもほぼ諦めてたんですけど、なんかこういう風に叶うって信じれば叶うみたいなことちゃいます。いいこと10年間って、なんかね、そのライブするのもすごい、部室入るの自体もだいぶストップされてて、ほんで去年ロックジョイントかな、2年ぶりぐらいにライブして、そこでなんかリハの時かな、入り時間とかで慶応2部の方、荷物こっちにお願いしますみたいに言われて、あ、今慶応2部の方って言われたぞみたいな、慶応2部という団体が今存在してるみたいな、めっちゃ感動したなって思います。まさかのこんな六甲祭でいい時間に演奏できるなんて最高やと思います。皆さんありがとうございます。3年前もっとたくさんいたんですけど、
ニングはいつでも上に入れるので、入ってくださいということを高校祭では毎回言うという感じで持っている部活なので、お友達にお兄さんお姉さん先輩後輩を誘っていつでも遊びに来てください。そしてぜひ来年六甲山のステージに県を2部として立ってください。よろしくお願いします。ちなみに部費ゼロなんで会費は取りません。そのまま間違っていると思ってやっております。でした。この後もバンド続きますので楽しんでいてください。あと2バンドあります。